が入ってます。松ぼっくりが怖いわ。なんで？できへんかと。一番奥底にも入ってる。なんでそんなん入れてんのってなるかもしれない。むきむき。もうちょっと見る。
しようよ。
これでもおとなしかったな。パチパチに言わず。少しぐらい打とうとした。電話でだけなんかな、予約。当日は事前はあるんかな。